この世を生きるに、悩み事や叶えたい願いは多くあると存じます。その悩みを解決し、願い叶えたい人は、ぜひとも参考にしてください。どんな悩みであれ、いかなる願いであれ、解決し叶えるためには、運気を上げなくてはダメです。仮に運気が低迷している状態では、なかなか悩みは解決しないし、願いも叶いません。そこで運気を上げるための要素はたくさんあります。そのうちでも、大きな要素である一つを今日は助言します。運気を上げたい人は要チェック。運気を上げて幸運を招きたい人は家の中を確認してください。悩みの解決も願い叶えるも家に幸運を招くことが肝要です。窓は塞がない。家の窓を家具などで塞いでいる人は幸運が入ってくるのを塞いでいます。窓からは風が入り、日が入り、幸運が入ります。特に金運を願う人は絶対とも言える大事な場所です。部屋の扉は家具などで塞がない。部屋の扉を塞げば良い気が循環しません。やがて邪気がたまり、幸運どころか不運を招きます。よって常に良い気が通りやすい環境を作ることが肝要です。廊下に物は置かない。廊下に荷物を置いて通りにくくなっている家があります。これも幸運を妨げる原因の一つです。廊下は人が通るところですが、幸運も通ります。玄関の靴は必要最低限。玄関を家具などで塞ぐ人はいないと思いますが、綺麗にしないと幸運は入りません。仮に多くの靴が散乱している場合は、下駄箱に収納するなど、靴は常に必要最低限にしましょう。また外から持って帰ってきた砂や土など、日々綺麗に掃除をしましょう。そして玄関にも物を置きすぎず、いつでも幸運が入りやすいようにしてください。時にお香を焚くと良いです。総括、人間は血液が循環しているように、家も良い気を循環させる必要がございます。仮に風や火を遮断したら、湿気はたまりカビが生え、邪気の王国となってしまいます。朝起きたらまず窓を開け、新鮮な空気を家の中に入れ循環させてください。お仕事など出かけるときは、窓は閉めても、日は入るようにしておきましょう。あなたの金運を筆頭に、運気は上がります。合唱。